船越ウッカーは水浴び場として人々の憩いの場所だった。糸数の丘の裾野にあたる玉城船越にある船越大川。緻密に設計された石造りの施設で、正確な築造時期は伝えられていないものの200年以上前ではないかと言われています。特徴的な形の2つの樋がある上ウッカーは女性用の水浴び場に、また池の部分下ウッカーは男性や子供の水浴び場として利用されていたという。
You're gonna break